皆さん、こんにちは。はい、こんにちは、こんにちは。競技かるたの解説をする千早と申します。よろしくお願いします。はい、ぜひ、競技かるたファンの皆様、チャンネル登録もお願いいたします。いつもね、ご視聴してくださっている皆さん、ありがとうございます。というわけでね、今日は何をしていくのかというと、競技かるたの対戦をしていきたいと思います。はい、対戦相手の方、はい、こんにちは。こんにちは。はい、自己紹介お願いします。あつあもです。はい、あちゃもさんね、3段の方ですね。はい、動画登場2回目ということで、はい、今日も対戦お願いします。お願いします。はい、今日のね、意気込みではお願いします。意気込み。緊張せず、普段通りできるように頑張ります。はい、かしこまりました。じゃあね、一緒にやっていきましょう。ね、暗記時間は終わってるんですけど、今から1分だけね、取ってから試合始めたいと思います。レッツゴー。はい。さて、よいしょ。いきました。じゃあ、そろそろよろしいですか。はい、では始めます。よろしくお願いします。はい。はい、レイもよろしくお願いします。何言わずに昨夜この花冬をり今を春べと昨夜この花今を春べと昨夜この花ちはやぶる神代も聞かず立つたからくれないに水くくるとは流ればまたこの路や忍ばれん牛と見しよぞ今は恋しき巡り合いて西やそれともわかぬ間にはい、ありがとう。ありがとう。雲あくれ西夜の月かなよもすがな物心は明けやらで寝屋の暇さえ連れなかりけり恋すちょ我が名はまだき立ちにけりすいません。
人知れずこそ思い染めしか君がためおしからざりし命さえ長くもあなと思いけるかな我が袖は潮日に見える沖の石の人こそ知らねえ乾く間もなし久方の光のどけき春の日に静心なく花の散る蘭背を早み岩にせかるる滝川の割れても杖に合わんとぞも我が世は都の辰巳しかぞ住むよ氏山と人は言うなり由良野と渡る船人舵を耐え行方も知らぬ恋の道から横目て鳥の空では測るとも世に大阪の関は許さじ浮かりける人発世の山おろし激しかれとは祈らぬもの桃敷や古きの牙の忍ぶにもなおあまりある昔なりけり春過ぎて夏木にけらし白たえの
物や思うと人のとまで八重村茂れる宿の寂しきに人こそ見えねえ秋脇にけり大山幾野の道の遠ければまだ踏みもみず天の橋立人愛さ心も知らずふるさとは花ぞ昔のカニに追いける音に聞く高志の浜のあだなみを掛け字や袖の濡れもこそすれ心にも荒で浮世に流れば恋しかるべき夜の月から人もし人も恨めし味気なく世もゆえに物も身は淡路島かよ千鳥の鳴く声に行くよ目覚めぬ妻の関森朝ぼらけ宇治の川入り絶え絶えに現れ渡る瀬瀬の味ろいあらざらんこの世の他の思い出に今ひとたびのこともあな大けなく浮世の民におうかな我が立つそばに墨染めの袖白露に風の吹きしく秋野の
抜き止めぬ玉ぞちりけるほととぎす泣きつる方を眺むればただ有明の月園これる春の夜の夢ばかりなる鎌倉にかいなくたたんなこそしけれ村雨の梅雨もまだひぬ牧の間に霧立ち上る秋の夕暮れ足引きの山鳥のしだりをの流しを一人かもねん風そよぐ奈良の川の揺れはみそいぞ夏の印なりける嘆きつつ一人ぬるよのあくるまはいかに久しきものとか知るわびぬれば今はた同じ何はなる身を尽くしてもあわんとぞも花の色は移りにけりないたずらに我が身世に降る眺めせしまに角とだにえやわいぶきの差しもんそさしもしらじなもゆる思いを月見れば知事にものこそ悲しけ我が身一つの秋にはあらねどキリリス泣くやしもよの寒しろに衣かたしき一人かもねん有明の連れなく見えし別れより
暁ばかり浮物はなし、こぬ人松穂の裏の夕なぎに、はい。強気だな。はい。わかりました。薬やもしおの身も壊れつつ、嘆けとて付き合わものを思わする。過去地がおなる我が涙から晴れ岡の知る人にせん高さもの、松も昔の友ならなくに、三好野の山の秋風さよ吹けて、ふるさと寒く衣打つなり、朝ぼらけ有明の月と見るまでに、吉野の里に触れる白雪、思いわびさても命はあるもの、浮きに絶えぬは涙なりけり、浮きに絶えぬは涙なりけり、笠さぎと渡せる橋に置くしもの、白木を見れば夜ぞふけに行ける、三垣森江地の宅日の夜はもう、昼は消えつつ物こそ燃え、君がため春の野に出て
つらわでねらましものをさよふけて傾くまでの月を見しかな天津風雲の通いじ吹き閉じよ乙女の姿しばしとどめ忘らるる見おば思わず誓いてしはい。人の命の惜しくもあるからいにしえの奈良の都の八重桜今日ここの絵に匂い塗るからちぎりきな片身に袖を絞りつつはい、わかりました。末の松山波小さじとは寂しさに宿立ち出て眺むればいずこも同じ秋の夕つくばねの峰よりおつる皆の川恋ぞ積もりて淵となりぬる愛みての後の心に比べれば昔はもの思わざりけり綿の原こぎ出てみれば久方も雲いに孫をきつしらなみ小倉山峰のもみじは心あらば今ひとたびのみゆきまた長からん心も知らず黒髪の乱れて今朝はものこそ燃え奥山にもみじ踏み分けなくしかの
れ聞くときぞ秋は悲しき哀れとも言うべき人は思えで身のいたずらになりぬべきかな滝の音は絶えて久しくなりぬれどなこそ流れてなお聞こえけれ田子の歌に浮き出てみれば白さえの富士の高嶺に雪は降りつつ立ち別れ稲葉の山の峰による松戸市木川今帰り婚忘れじの行く末までは固ければどうするかな。今日限りの命ともあなもろともに哀れと燃え山桜花より他に知る人もなし世の中は常にもがもな渚こぐ天の船の綱で悲しも吹くからに秋の草木のしおるれば無べ山風を嵐というらんおことの耐えてしなくばなかなかに人も身をも恨みざらまし有馬山稲の笹原風吹けばいでそよ人を忘れ合わする
朝汁の小野の篠原忍ぶれどあまりてなどか人の恋しき心当てにおらばやおらん初しもの置き惑わせる白菊の花山里は冬ぞ寂しさ勝りける人目も草も枯れぬと思えば綿の花やそしまかけてこぎ出ぬと人には告げよ天の釣り船道の句の忍ぶ文字釣り垂れゆえに乱れ染めにし我ならなくにこの旅はぬさもとりあえずたむけ山もみじの錦神の間に間に今今と石ばかりに夏月の有明の月を街で釣るかな風を痛み祝う津波の己のみ砕けてもの思う頃かな世の中よ道こそなけで思いる山の奥にもしかぞなくなる山側に風のかけたるしがらみをはい、終わりました。はい、あちゃも選手対戦どうもありがとうございました。はい、どうでしたか今回は。前半攻めたいなって気持ちはあったんですけど、なんか思うように手も出なかったし、自信が出てちょっと焦りがあったので、ちょっと思うようにいかなかったです。
ああ、なるほどなるほど。そういうことですね。気持ちはね、やっぱり攻めたいっていうのがあったね、と思うんですけど、今度がね、抜けてたっていうところが今日のね、今回の良かったところかなと思いますね。なかなかまずその作戦通りにね、手札がこう噛み合うってこともね、噛み合わないってこともね、あるっていうことで、そういう意味でね、今日はね、勉強になったんじゃないかなと、はい、いうふうに思います。でもね、やっぱりこう、やっぱ強気の姿勢というか、諦めず相手陣をしっかり取りに行くっていう気持ちはね、すごいいいと思うんで、ぜひね、その姿勢を続けていってもらえたらね、必ず永久になれると思うので、頑張っていってみてください。はい、大さんありがとうございました。ありがとうございます。はい、見てくださった皆さんね、ありがとうございます。ではね、次の動画でまたお会いしましょう。バイバイ。